皆さんこんにちは、 AI VTuber にゃんたです。本日は自作 AI を運用した結果について話していきたいと思います。以前の動画で1月の運用結果がプラス48万円でしたという報告をしました。で、儲かった話をしてもあまり面白くないかなというふうに思っていたんですけれども、大変ありがたいことに予想より多くの人に見ていただいたり高評価をしていただきました。で、まだまだ AI で株価予測できますというふうに言えるほどの結果は残せてないんですけれども、これから自分でやってみたいなという人だったりとか、まあそもそも AI で予測できるわけないじゃんというふうに思っている人もいるかと思いますので、まあ、なるべくうまくいかなかった部分も含めて動画にしていきたいなというふうに思います。それでは早速やっていきましょう。はい、運用開始してからの結果はこちらになります。青色のところが前回までの、報告結果で、オレンジが最新の結果になります。で、1月末に大きくやられてしまって、まあ、ちょっとダメかなというふうに思ったんですけども、まあ、1回上がってですね、で、下がってまた上がって、下がってまた上がるという感じで、まあ、トータルで見ると、なんとかプラスで終えることができました。まあ、正直ですね、私も AI で本当に予測できるのかなっていう気持ちがあるので、まあ、負けた日とかはですね、まあ、やっぱ AI じゃ無理かと、運用停止しようかなっていうふうな気持ちになったりとか、で、勝った日は逆に AI ってやっぱすごいじゃんと、いう感じで、まあ結構毎日の感情の起伏が激しくて、まあ疲れた1週間ちょっとでした。で、ここら辺は AI の欠点で、中で何を根拠にして予測してるのかっていうのが把握することが難しいので、うまくいかない時に、まあより不安になってしまうかなというふうに思います。ひとまず運用停止しなくても済んだので、モデルの改善をしつつ、引き続き運用していこうと思います。はい。で、2月の損益がデコボコになってしまったというところで、まあなんでかなというのを考えてみると、まあ、今月は決算の発表が多かったというところが思い当たります。で、こちらは今年の日ごとの決算開示の銘柄数になります。で、1月の初旬と比較すると、まあ、1月末から決算の開示が多いということがわかります。決算が開示されると、まあ、その情報を使って投資する人が増えたりすると思いますので、より値動きが激しくなったりして予測が難しくなるのかなというふうに思います。はい、じゃあ本当に私の取引の中で、まあ、決算の影響を受けたのかなってところはちょっと気になったので、取引した銘柄の中で前日に決算があった対象とない対象というふうに比較しています。縦軸が損益の分布になっていて、青が前日に決算がない銘柄の分布で、オレンジが前日に決算がある銘柄の分布になっています。で、こう見ると思ったより決算がある日とない日でこの損益のばらつきっていうのが、まあ、あまり変わってないかなというふうに思うんですけれども、日によっては決算がある銘柄の損益のばらつきが、まあ、大きくなっていたりするので、まあ、何かしら影響を受けている可能性があるかなというふうに思います。で、私の AI には決算の情報は現在入れられてないので、まあ、前日に決算があるとかそういった情報や、まあ、決算が前期比でどれぐらい良かったか悪かったかといった情報をモデルに追加することで、まあ、より精度が上げられるんじゃないかなというふうに、まあ、思います。3月末には JCONTS API で、まあ、有料版が開始するんですけども、まあ、そこで過去の決算情報とかが、まあ、使えるかもしれないということで、まあ、公開されたらですね、モデルに組み込んだりとか、あとはどういったデータが取れるのかというところを動画にしていきたいなというふうに思います。はい、最後に運用して分かったことになります。現在ですね、毎日120銘柄ぐらいの取引を行っているんですけども、楽天証券では Python を使った API で発注することができないので、ブラウザ経由で発注しています。すべて発注するのに、だいたい15分ぐらいかかってしまいます。なのでよく、何か別の作業をする前に、プログラムだけ実行しておいて、まあ、目を離しているということが多いんですけれども、発注がですね、途中で止まっていることがありました。で、なんでだろうなっていうふうに思って調べてみると、楽天はサービス停止時間というのがあって、まあ、その間は発注や発注のキャンセルができないということが分かりました。はい、こちらが楽天の注文受付時間になっています。平日は朝6時から7時半の間、7時40分から9時まで、で、土日は朝6時から受付開始しているというところでした。で、なので平日見てみると、7時半から7時40分の間っていうのは、実はサービス停止しているというところで、発注もキャンセルもできないという状態になっていました。で、楽天を使用してシステムを組もうとしている人は、まあ、この時間に発注作業が被らないように気をつけてもらえればと思います。以上で運用結果の話を終わりたいと思います。引き続き現在の AI のモデルを使って運用していって、
また何か分かったこととか、収支の報告とかをしていきたいと思います。この動画が良かったというふうに思う人は高評価、コメント、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。